まあ、最初サービスがずっと最初からあまり調子が良くなくて、まあ、そのサービスからうまくリズムを作れなかったことで、まあ、ストロークに関してはあまりその調子の悪さというのはというか、まあ、むしろ調子よく入れたと思うんですけど、サービスゲームがうまく、リズムよくキープできなくて、序盤少し、相手のリズムというか相手の流れにしてしまって、まあ、セカンドセットに入ってから少しずつサービスキープをうまくして、まあ、リターンも少し相手のサーブに対してのレシーブも、立ち位置を変えたりとか少しリターンの仕方を変えて、まあ、だいぶ最後の方、特に2セット目3号から追いついたあたりはかなりプレーが良かったと思うんですけど、まあ、最後その5号に追いついたところで1本攻めきれなくて、まあ、サーブもやはり入ってこなくて、まあ、そこでしっかり入れてくるっていうのがこのレベルの選手に勝つ鍵になると思うので、今日はそこがちょっと足りなかったかなと思います。